大変、ジェットコースターみたいな人生よね。もう本当死ぬと思ったよ。仕事を辞めたいけど、だんだん辞めるどころが増えてきてる。私は本当波乱万丈屋にしようかなと思ったら、その方がね、私にはぴったしかなと思って。黄色がこうちょうど差し色で素敵ですね。差し色にちょうど黄色がなってて、そうこれからしのイエローが来て素敵。そういうスカートが可愛いです。短い。結構人気あるみたいですね。ありがとうございます。取材でちょっと伺いました。すごいね。可愛い私の取材。すごいね。はい、じゃあ入ります。はい、どうも。お邪魔します。じゃあ、行きましょうかね。よろしくお願いします。ありがとうございます。すいません、よく言われました。本人はね、本人はなんてよかった。私、沢尻エジカですよ。本当ですか。はい、じゃあいただきます。乾杯です。エジカちゃん、はい、出てます。何が出てます。6月24日に三回忌を済ませたばっかりです、うん、新聞とかにもコラムにも載りましたね。長いが三回忌ということで、葬式の時とかお通夜はね、600人見えた。そしてスタンドがいっぱい来たから、お花、うん、一番大きい葬儀場が満杯になって、お花ももうその部屋には入らんで、ずっとあの下の入り口のところまで、まあ、国会議員のことが市長が来ていただいたから、でそういう方たちをどこに持っていくか、あのなんていうかな、あの証拠の順番、すっごい考えましたよ。確かにちょっとまあ本当は悲しみの中なのかもしれないですけど、本当にもう全然悲しむ暇ないですよ。その出会い、その永井さんとの出会い、はい、あの永井が居酒屋の店長をしてたんですね。やっぱりその時借金があって、であのまあ少しですけど、あのリトルリーグからの給料と、それとあとそういうのがあって、あのやっぱ働かなきゃいけないということで、で店長してた時に私 お客で行ってたんですね。そしたら私がだからまだ若かったんですけど、たら私が向こうの方に座ってても、私に聞き耳立ててるのが分かるんですよ。もう私がおかしいことよく言うじゃないですか。そしたらずっと向こうで笑ってるんですよ。いや遠いのによく私のことばっか見てるなって。で女の人って男の人が10人いたら私に気がある気がない気があるって大体分かるじゃないですか。もう絶対気があると思って。永井さんはどんな方だったんですか。すごいね、あの誰でも気さくに話す人です。いっぺんこのエピソードがね、あの平和大の時だったかなんだったかな、みんな出待ちしてるじゃないですか。その時にみんな分からない裏から帰った時に、もうかわいそうにと思って、放送で長いでよかったらサインしますって、ずっとサインし続けたって。私サイン断らない人だったんです。よくわからんぐらい必要があるんだ。ちょっとかこうバックもここら辺バックバックまだね、まだあるとよ、向こうが、よくわからないぐらいあるよ。本当に一部屋丸ごとクローゼットですね。全部これ拭いて、ここ丸ごと、ここら辺
すごいネックレスもこんなにやってさすがネックレスお店みたいになってますね。そうそう、ラックだ。本当にすごい。何個ぐらいあるんですか。わからんよく。いやーすごい。そんなや、あの高いとかブランドはないとよ。私そんなの興味ないから気に入ったの買うだけで、服に合う色を全部してるから、いろんな色を買っとかんと服に合わない。これも全部ディアドロっていうやつ、スペインの。はははこれちょっとずれて、私こんなずれてるのもダメない。ここが真ん中ここだとかね。ダメ。いっぺんですね、あの新聞に長いのあったことがあるんで、その時の新聞の見出し、スポーツ新聞ですけど、出来のいい女房をもらって俺の老後は安泰、一生野球教で行くと、はっ、気のいい女房をもらって俺の老後は安泰。その見出し見て、あ、そのびっくりした、何これ、あんなとこで言ったと、うん、スポーツ新聞面白いおかしく書くからねとか言ったけど、言ったんやろって老後は私おったら安泰と思ってたそうです。がね、ペンキで、これが雑巾と、でこれが窓ガラスで、これが除草剤で、これが軍手、これゴミ袋で、ここがね、雨が降った時用のカッパ、キャタツで、これが水道が止めない時、こう水持っていくやつ。今その総投資額と今年間のキャッシュフローどのぐらいになりますか。はい、投資額がだいたい1億2000万ぐらいで、でキャッシュフローと年間家賃が、1800万ですね。それやっぱりあの投資額に比べて家賃が収入がたくさんあるっていうのは、そんな風にあの自宅をシェアハウスにしたとかあるから。かわいいですね、すごい。かわいいやろ。でここはもう絶対取ってもらいたいとこよね。もうこれね、すごい勇気がいったよ、うん、こんな色にしていいもんだろうかと思ったけど、こういうとこのペンキを私が塗ってる、ここら辺で、ここも取って、ここもかわいいやろ。かわいいよ、なんかベンチよ、はい、でここがね、ほらこれマドラー、あ、かわいい。マドラーとほら、あのワインの線、自分で作ったんですか、これ。じゃこれもね、ネットで買った。不動産投資を始めたきっかけなんですけれども、はい、それですね、あの大学の時の同級生が、あの母子家庭だったんですね。だから私も、まあ、今母子家庭でこう子供を育てたんですけれども、で母子家庭ってその当時は、今はかもしれないけど、その当時は特にあの貧しいって印象があったんですね、うん、でだけどすごく裕福だったんですよ。それなぜかって言ったら、都心部にアパート持ってやったんですね。その時から、あ、アパート系っていいなと思って、それがきっかけですね。こちらが家賃が4万7を公式とかいろいろして4万7000円みたいな。こっちは3万8000円だったのを5万にした。なんとかネットつけた、すぐ両方決まって で私の性格としてやっぱりカラフルにしたいと思うね。私の持ってる物件で唯一の個室。でも見たらね、もう時期がね、あの悪かったんやけど。まあいいでしょ。ここ家賃いくらなんですか。5万8000円。ここも家賃を8000円ぐらい上げてるかな、前のやつ。あ、ここ電気、あ、つけっぱなしというか、今はね、あれだ。こういうのね、ちょっとされてたから私がした。あ、そうなんですか。そう。かわいい。されてるのもね、こんなするの得意な。こういうのもいろんなところにしてるよ、私。こういうのも、これもすっごいムラがあったのを私は全部塗った。あ、木部全部塗られてるんですか？塗ってる。木部も全部塗った。キッチンもすごい素敵ですね。うん。ネットで買ったんやけど、うん、上のはね、100均のブドウ。あ、別につけたんですか？別につけた。照明が可愛いだけで、ちょっとだいぶポイント高いですね。そうやろ？うん、今は基本的にはこう、ご自身のあの、生きる範囲というか、割と近場で買われてる。近場しか買わないですね。自分で草も取りたいし、取
あのやっぱりなるだけ経費を少なくするから、あここが具合が悪いって私ができることだったらしたいし。はい、はじめまして。あのね、お父さんとはね時々お会いしてましたけど、なんか綺麗にこう自分で作ってやるんです。あの親子で大工さん、まあ、大工さんっていうのは本当いいですよ。中も綺麗に自分でしてくれるから、うん、であの YouTube も出て、この前も私 YouTube 載ったけど1万回ぐらい再生されて、うちたらいいのにね、うちたらいいのに。まあ銀行から借りれ、お金借りれるんだったら、あと知識と飛び込む勇気ですよ。私が両方あったけど銀行が借りれなかったから、借りれたのはついね、その8年ぐらい前だから。1回ですね、あの平屋の戸建て買った時は銀行にアパートを一応融資申し込み行ったんですよ。そしたら銀行を貸してくれなくて、お父さんなんで貸してくれるのかなと思って、それでもういいよ、じゃあ戸建てにしようって言ったら、その390万であって、でも390万って言ったからって390万で終わるかじゃないじゃないですか。いろんな登記費用とか諸費用がかかるし、リフォームしなきゃいけないから。その時はカードローンからノンバック借りまくりましたね。返す自信ありました。26に最初に自営業始めたんですけど、それからもうお金との戦いでしたね。だからこの頃言ってるのが、あの趣味借金特技返済って言ってます。これゴーヤチャンプル、はい、それとこれがあとほうれん草とベーコンの炒め物、店のね、あれは作ってる妻に。いつも何名分ぐらい大体ご用意されるんですか？20人ぐらいね。昨日私午前中が、ポジションに役場行って厚生省書遺言して、で今受けてるのが離婚協議書作成と内容証明のこの返事待ち、間にね、草取りはせないかんわ、それでこんなふうな料理は作らないかんわ。ここが、造園屋さんで、はい、こちらがエステ、うんうん、入って、これ事務所だけど、前ね、長いの具合悪くなるまで、前までは人雇ってたけど、うん、その方が辞めて、もうなんか不動産の方になんか力入れ出したから、うん、ここはあの人は雇ってなくて、予約で受けてる、うん、あ、そうなんですね。昨日のこの受けた公正証書遺言、うんうんうん、これをあのあそこに今から貸金庫に入れに行きます、はい、どんなものなんですか？あのね、普通遺言ってね、実質証書、公正証書、秘密証書って3種類あるっちゃけど、うん、あの公正証書遺言はね、公証人役場に保管されてる。それだから、あの改ざんとかいうことができない。最近だと一番多い依頼って何になるんですか？あ、本当いろいろね、内容証明と、うん、それと離婚協議書の作成、うんうん、で昨日は遺言だったよね。本当に何足のわらじを履いてるんだぐらいの。そうそう、仕事をされてる。草取りは自分でするし、ピンキ塗りも自分でするから、もう予約じゃないとできないですね、この仕事は。あの本当はもう私ね、もう仕事を辞めたいけど、だんだん辞めるどころか増えてきてる。もう大概疲れるよねと思うけど。最初私あのスーパーのテナントに入ってて、うん、お茶とコーヒー売ってたけど、はい、でそのこれが10時から7時ぐらいまで、はい、で7時から9時まで居酒屋、はい、で9時から、それから、まあ、すごくお客さんが来てるまで、はい、スナック、それで年中無休ずっと全部、居酒屋も年中無休、スナックも年中無休で、スーパーだけは1日と2日が休みやから、はい、1月のね、1月の。ずっと働いてる、うん。そう。その時ね、本当スナックで立って寝てたよ。そうなりますよね。もう一生懸命頑張ったよね。ここまでいいよ、ここまで。あ、そうですか。これで安心です。最初、休んだのが、開店から7年目ぐらいじゃないから。それ台風で、車が出せなかった。その時に1日休み、1月1日も休んだことなかったし、はい、年中無休。
これかね、これかこれか、こんな黄色っぽいのさ、ね、あ、本当だ。でも今日はね、やっぱりね、こんなこんなこれ怒られるかな、怒られちゃうんすよ。じゃあ、なんか行きましょうかね。今日何の限りであんの？今日私の、あの密着取材、あれそう、ママの美しさを全国に知らせたい。どんな感じの方ですか？頑張りを認めてくれますね、ちゃんとよく見てくれます。でもやっぱダメなとこはちゃんと教えてくれます。あのね、たえちゃんって言ってチーママしてくれてる人だったの、彼女がいるから私ね、飲んだくれる。ママについてちょっとお聞きをしたいなと思ってるんですけど、どんな感じの方ですか？とりあえず飲んでます。やっぱし見てきましたよ。すごいですね。もうね、あの昼の仕事でいろいろ見る、スナックでいろいろ見る。これ以上見てどうしようって感じ。いやだから言ったように、私は本当波乱万丈屋にしようかなと思ったら、その方がね、私にはぴったしかなと思って。その前の付き合って、長いの前に付き合ってた男の人、男の人がろくでもない男で、ね、もうダメンズダメンズのいいとこ。で借金はする、女遊びはする、ひどい。そのあと長いと知り合って、長いが事業に、まあ事業に失敗して借金がある時に知り合って、長いがはっきり言ってさ、私の方がはるかに資産家ねし向こう何もない。私知り合った時、まあ借金が何百万か残ってたんやから、はい、それを私がほとんど、私と二人でとか、だってスナックも私がお金出してしたし、居酒屋も私がお金出してしたから、あ、居酒屋は私がお金出すと、でスナックはお金借りてすと、私が。いろいろよ、ほんと。もう、山口県を訪問中の岩屋防衛団。もう大変、ジェットコースターみたいな人生よね。あはっ、ガンにもなったしね。あの、闘病も、もうリンパまで行ってたか、乳がんが行ってたから、もうきつ、苦しかったの、なんて苦しかった。抗がん剤、あの 赤いの液が、あのその抗がん剤の液がね、それを赤いのを見ただけで吐き気がする、見たらなんかゼリーとか、赤いゼリー見ただけで吐き気がするようになるって、そんなことあるもんかって、ほんと。あの赤を、の透明な赤を見ただけで、もうその抗がん剤じゃなくても吐き気がする。あのですね、こうしたらボコって取れるんですね。あのお風呂場の排水口を調べに来た人が、ちょっと髪の毛これだけありましたって、もう一つカツラが作れるぐらいこのくらいあったんですね。すごいなぁと思う。その抗がん剤した、次の日、その日の夜がね、もう猛烈な吐き気で、それから今度白血球が減る、でもうちょっとしたら外に出たらもう熱が出る、あの生もの食べたらお腹壊す、そういう時、その時にさ、私さ、たまたまね、うちのとね、あのまだがんになる前から約束してた とこがあったよ。それで約束して日にちも決まってる、で私一番白血球が少ない時、抗がん剤で、ほんでね、もう行きますって言ったらね、看護師さんから、本当はねって、無菌室にいなきゃいけない状態ですよ、それなのに行くんですか、もう絶対やめてくださいって言われたけど、先生に、じゃあ、あのそういうことをしたらがんがひどくなりますかって言ったら、それは関係ないって言われた、じゃあ行きますって言って、解熱剤全部なくなったね、40度近く熱が出るんや、ね、朝飲んで夜飲んでずーっと飲んでたね、解熱剤。それでも行ったよ。で、その時にね、初めてね、あのなんかいろんな料理出たけど、大トロが出たよね。もう食べたいなと思ってね、これは食べれんと思って。大トロ食べれんかった。でも、それもう本当体そういう状態じゃないですもんね。そうそう。で、やっぱ怖いのが、あの乳がんって肺に転移とかするよね。はい、で肺に転移した時に。
とか咳が出るやない。ね、咳が5本っていうたびに、肺に転移したんじゃないかな。で、足が痛かったら骨に転移したんじゃないかなって、一時は思ってたね。で、がんは徹底的にネットで調べた。抗がん剤しながらも、なんていうかな、いろいろ裁判したいから、ちょっといろいろ教えてくれって言われたから、法的なことを教えに行ったりとかしてた。体つらいですよね。おえって言いながら、そう、おやおや言いながらしたよ。もう本当死ぬと思ったよ。波乱万丈のいいとこっていうのは、だんだん死ぬのが怖くなくなるんですね。いや、怖いですよ、それ怖いですよ、今。だけど、順風満帆で行った人っていうのは、人生、やっぱ終わるのが本当に怖くなるんじゃないかなと思う。波乱万丈の人生っていうのはもうどん底の時はもう絶対嫌だこんな人生と思うけど、上り調子の時は私の人生間違ってなかったと思ってしまう。あ、私ね、一人でね、一人で喋って一人で笑うんよ、これは。今後の、こう、不動産投資以外のことなんですけど、今後の人生的な目標みたいなのってありますか？もう、年が年ですね。結構こうしたいと思うのは、結構してきてますけど、やっぱり不動産をしたかったから。だから、それを、もっと伸ばせるならばしたいなと思いますね。でもやっぱりなんでサウスポー30歳にしたかって言ったら、なんか長居をなんか忘れてほしくないっていうのもありましたよね、うん、そういうのあった。